末広大橋は、徳島県徳島市を流れる新町川に架かる、シャバリ橋、同志東部の南末広町と昭和町八丁目とを結んでいる。同橋を支える日本の塔は昼間、航空障害標識の色に塗装されており、その姿は、大阪府にある大和川橋梁のかつての姿と似ている。ちなみに大和川橋梁が1981年に、 完成するまでは、末広大橋が日本最長の中央島町を有するしゃばり橋であった。また水戸、徳島には現在長尾橋が数多く建設されているが、末広大橋はかつて東洋一の鉄橋と呼ばれた吉野川橋と並んで、同県はもとより日本における橋梁の先駆的な存在でもあった。それゆえ、完成当時は日本各地から 多くの見物客がここを訪れた。現在では、徳島市のランドマークとなっている。ただしライトアップは実施されていない。当該橋梁は、元来、末広有料道路の核として建設されたが、1997年4月1日に、無料開放された。現在では徳島東環状道路の一部であり、波白鷺大橋ともに、同市中心部を縦断する国道十一号を呼び、 国道55号の迂回路となっているが、東環状線は未だ全通しておらず、迂回路としての機能は不十分である。富田橋勝時橋、末広大橋徳島南部自動車道新町川橋、ありがとうございます。